なんでくしゃみって我慢できないの？ねえ、あのさ、あっくしゅん、くしゃみが我慢できないの？実はくしゃみ、脳が勝手にスイッチ入れてるんだよ。異物入った。やばい。爆破準備。って感じで、脳がくしゃみ発射ボタンをポチ。そしてここがポイント。このボタン自分じゃキャンセルできないんだ。つまり鼻がやばい。敵だ。って言ったら、脳が全員退避。で全力でくしゃみさせる。だから出ちゃうハクション。って、もう止められないのは当然なんだ。つまりくしゃみは強制イベント。スキック不可。脳が勝手にムービー再生中。